連尺。はあ、これまた何ですかこれ。ここはあの掛川本陣通りって言って、いろんな、お店の屋台が入っている通りになります。おー、魅惑的。いいな、いい雰囲気だな。あ、おでん屋さんだ。あ、ここはなんかバーだ。へー、くー、これいいね、この辺ね。うわー、すごい。なにこれ、野菜直売所、ばあちゃん農園。ちょっとお邪魔してもいいですか。わ、すごい、ほら屋台風、すごい。個室もある。工夫してますね。メニューも結構野菜が多いんですけども。そうですね、ここはいわゆるカフェ、居酒屋さんですね。はい、野菜がメインの居酒屋です。野菜がメインの居酒屋さん。あ、で、綺麗な天ぷらですね、ほら。しました。あら、まあ。で、これがあの、このお店オリジナルのお茶ですね。いいですか、すいません、いただきます。いただきます。いただきます。あれ、ほんのりなんかウイスキーの味がしますけど、お茶。そうです、特別です。ハイボール茶ってね。うまいな。これはミョウガ。ミョウガ、はい、まあ風味が豊かでね。いやー、すいどんぶらこ、どんぶらこと。あ、なんかおばあちゃん、ばあちゃん農園みたいな感じなんですけど。はい、実家の方でおばあちゃんが作ってくれる野菜をもう主体に、ちょっと野菜メインでっていう感じでやらせてもらってます。あ、この辺は会社のおばあちゃんが、はい、そうですね、おばあちゃんやりますね。そうですね、なかなかやってくれます。魚えらいですね、ばあちゃんには。あ、そうそう、焼くとこなんですけど、あれ何ですか、あれ。あそこも一応焼き台があって。何を焼くんですか、あれ。その野菜でお肉巻きしたりとかしたのを、はい。なんか DJ ブースに見えましたね、最近。乗ってんなみたいなね。ハーンテン2つかみたいな。いくつなの、川合さん。僕今31です。31で自分の店で勝負かけなの、すごいな。今年なんですか。あ、はい、まだ。お、好きな、例えば有名人って誰ですか、タイプ的に。高岡崎ですね。どこがベジタリアンなんですか。思いっきり確かに色気はありますね。2017に輝いたのは、好きなタイプ高岡崎さんを選んだ、河合さんです。大居酒屋笑いどころ未知、野菜中心で作るヘルシーなおつまみが女性やサラリーマンを中心に人気。